NHK ブックファスということでですね、1月19日、いよいよ、ホリデー駅に今来てます。とにかくですね、茨城県初議席を目指してですね、我々のですね、仲間であります、同志であります、岡本幸信が、今日からですね、選挙戦戦っています。もう期待しかありません。もうどうなるか本当わからないです。僕らね、このちょうどこの川越えた向こう側、利根川越えた向こうの我孫子っていうのはですね、今、お手元のですね、政権ゆっくりチャンネルさんと共にですね、まあ、一緒に昨年ですけども、やってきました。取材もよくしていただいた通りです。その川越えて、とうとう N 国がですね、まあ、ひたちなか市以来ですね、まあ、ひたちなか市はちょっと及ばずだったんですけど、我々の仲間であります、岡本幸信がですね、今、期待を背負って、今日からですね、1週間、戦ってくれております。もうとにかくですね、ぶっ壊すんだっていうのをですね、昨年の参議院選挙から言い続けて、今日ここを、この日を迎えることができました。何としてでも勝ってほしい。そしてこの、茨城県の、まあ、コントロールタワーになってほしいんですよ。誰もいない中で、やっぱり茨城県に何かあったら、まず、まあ、コールセンターもあるけど、茨城県なら、岡本に、相談できるような、そんな体制を作ってほしいなっていう。まあ、もちろん、どんな方、どの地域にお住まいの方でも、コールセンターに何でも相談してもらいたいんですけど、やっぱり地元に一人いるのといないのでは、大きな違いでございます。何としてでも、今回。何としても、何はすんですか？いやいや、一心でやったよ、何としてでも。そんなやってましただんだんテンポを上げて。ですね、まあ、やると言ったら、やるのが、まあ、N 国ですからですね、できない公約は掲げておりません。何としてでも、当選してもらえたらと思います。こちらは NHK から国民を守る党でございます。NHK をぶっ壊す。ただいま。